皆さんこんばんは。櫻井穂夏です。小学6年生の12歳になりました。よろしくお願いします。おめでとう。ありがとうございます。12歳の誕生日の時にかき氷券をもらったので、夏休みに毎日かき氷を食べたいと思います。今日対局は手島葵さんの明日への手紙です。聞いてください。覚えていますか？濡れる麦の